最近切り抜きよく見ます、ね、そう確かに1回でも見たらずっと見させられてますからな、おすすめで。あれだけだったんだ、今日この水族を知り合いで。でも、なんか美味しい。この宮田さんさんがやってるたこ焼き屋さんで、おお、はい、僕も初めて行くんですけど、え、初めて、初めてだ。でもなんかもう、せっかくだったらね、なんかこういう店の方がいいかなと思って、出し切りになってます。ありがとうございます。ありがとうございます。ゲストの方は、お待ちしてます。いらっしゃいませ。もういいんですか？はい、もうお願いします。どうぞ。どうぞって、もうなんか、ナチュラルな反応が。おぉ、はい、画面でしょ、画面でしょ、画面でしょ、いやもう、はい、何でも OK、 何でも OK なんだよ、バズるだけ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 、だけど心が弱いっていうか、言うわけですよ、教祖様
福岡とお友達だろうみたいな感じで、安倍さんが恨まれたみたいな感じになりかねないじゃん。はいはい、おっしゃるとおりだよね。それが嫌だ。それとなんか YouTuber でこうやってやってる分には全然いいんだよ。いい、はい、状況いいね。はい、はい、ありがとうございます。はい、もう一緒に全然どっちにしたら3秒で絡んでます。だるま体験じゃない。パッてしてるね。YouTube をこれ伸ばそうと思ったのは中田さんのせい。中田くんが。でも今なんかちょっと。言われたから。はい。この暑いんだよ。はい。はい。で、ダメです。俺さん、僕は俺さんもここにやってきたんだから。おお。って言われて、いや、どうしようか。俺さんのゴールは YouTube で。なんか何万人行きたいとか。でも全然ないよ。Thank you.
い人に握手を求められて、はいはいはい、ちょっと一瞬ひるむよ。あはいはいはい、ヒカル君とかすごいよ。一回だからなんか帯広の屋台に行ったんだけど、はい、普通に写真とか撮ってて、はい、すげえな、よくやるな。あお客さんとか視聴者さんとか、俺はもうちょっと無理だな。あ、もうなんか大変なのよ。うん、記憶されてるんですか。すごい本当になんかラーメンとか、うん、あの大丈夫ですか。お仕事を出資されてたりとか多分ものすごい数が多い感じがするんですけど、うん、把握されてるんですか全部。うん、本当ですか。でもそんなだって俺がやってることなんかさ、はい、そんなに。そうなの。それがなんだ。宮迫愛になります。うん、宮迫愛。はい。宮迫さんが、うん、あの普段食べてらっしゃるおつまみということで。宮迫さんって料理好きなんだよね。そうですね。それがあの、ね、ね、竜宮城でも結構宮迫ミニはあるよね。じゃあこれ、もう一回やってください。すごい、飲まれるんですか、強い。え、全然全然、あそれはまあ、はい、ハイボール、水みたいな。あー、今やるな。あんた、強い、強い、全然水みたいな。ないですか。そもそも、休暇日ないっすか。ないっすか。休暇日いる。いや、でも体に悪くないっすか。分かんないけど、とりあえず酒のせいでなんかすごい不健康になったってことは別にないので、うん、ストレス発散の方がいいんじゃない。そうですよね。ストレスを抱えない方がいい。うん、あ、与田さんはね、まあ、僕からすると僕多分一番大変でしょ。堀江さんで、うん、まあ、その中学校がわーって世間に出られて、うん、その後なんか、与田さんが、はい、出てきたってイメージなんですけど、うん、やっぱ表に出るときって戦略とか考えると思うんですけど、うん、フレーザーの方がやっぱ模倣っていうか参考にしました。ものすごい、何ですかね、フレーザーによって起業しようと思ったら、自分多いじゃないですよ。僕もそう、日本全部がそんな感じだったね。本当ですよね、うん、本当にスーパー憧れてる、うん、多いですよね。そうそう、それでなんかいろいろ弁護士になろうと思ってたんですけど、はいはいはい、一気にその将来の夢変えて真似して起業したみたいなところがある、はい、うん、まあ、でも逆に俺はなんか不思議なんだけど、そうな、はい、大学出てサラリーマンになって一生懸命だな。何が楽しいの。うん、まあ、ね、そうっすけどね。僕すごいな、俺がすごい気を本当に言ってたじゃん。すげえな、気をしたじゃん。すげえ、俺、短い半分やったじゃん。そうそうそう、俺もずっと思ってずっと思ってずっと言ってるし、サラリーマンの前で言うから。すごいっすか、俺意外と変わってねえなと思って。なったことないさ。まあ、俺結婚もしたくないから、毎、うん、回しちゃったけど、うん、結婚とかしたくないし、うん、家とかも買いたくないから、うん、だって家なのだったらさ、うちの親父とかも家買ったんだけどさ、家建てたんだとか、でさ、なんか2階に部屋とか2つ作ったりするんだけど、今度子供1人しかいないじゃん。あの人やどうすんの。そうですか。なるよね。
強いのが国立大学行ったから、うん、国立でね、寮に住んでたし、寮も激安だったから、まあ金かかったね、もうなんですよ、一人っ子だし、うん、だから、まあ、大学までは、ね、普通に奨学金とかも関係なしに、うん、もらわずに、親なんかに全部金出してもらうっていうぐらいの金額で東京行ってたわけじゃん、うん、でさ、大学入ったらさ、うん、バイトでさ、月5、60万稼いでたわけ。そんなに稼げるんですね。好きなこと何でもいいと思うんだよ。60万だったら。そういうことで、マイクも買って、車も買ってさ。面白い方はすごい。自分で稼いで。すごいっす。別にさ、何でもさ、大学やめてもさ、稼いよって言ってさ。50歳とかなんか分かんないけど、40歳ぐらいまでは、全然それで余裕で稼げるわけじゃん。何やったっていう。清水先生とか、うん、
うちが和牛ジンギスカンの鍋を作ってるから、ね、妹とかの妹に行きたいって、その先生が今妹の評価が苦戦してるんだって。なんだ、原材料費を調査してて、CO2 削減とかで、コーロっていう鉄を作る炉がどんどん排出されてるわけ。CO2 めっちゃ出すからです。今、くず鉄を電気炉っていうので溶かして、それをまた再利用してる。やんだけど、そのくず鉄を中国がめっちゃ買ってるわけ。水発展してるから。で中国が高値で買えておけるから、日本企業買えられなかった。全部中国だから。で、不足してて、いろいろ芋業界は苦しんでる。だから、なんか新商品を考えてください。いろいろ考えたんだけど、その一つがたこ焼きで、関西風のたこ焼きを誰でも作れるよ、IH 対応で作ったら絶対売れますからって言って、天才なんですよ。そうなんだ。そう、天才なんですよ。先生、そういうの興味でやるんですか？そういう中で。いやいや、言われて、言われそうはないと思う。なるほど、なるほど。いや、これ宮田をつなげればいいじゃん。そういうことめっちゃ売れるよね。てか、宮田ブランドで売れるじゃん。確かに、そうです。宮田で使ってる、そうだね、こんなジュワーのたこ焼きが作れる、すごい、たこ焼きにするっていうのが、売れるよ。なるほど、ね。そう、1個なんだから。1000ですとか。なるほど、ね。アイススイッチ1500ですとか。面白い。そうですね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 。本当に使ってくれるな。でも、お金稼ぐとかじゃないじゃん。でも、その稼いだやつをまた使いたいわけです。だからそこはできたら、もう割と最初の方に。もう稼ぐことか。でね、そのインターネットの話に戻ると、ビットコインの仕組みも、ブロックチェーン、SO の署名、スマートコントラクトみたいなことを分かってやってるやつがほとんどいなかった。そうなんですよね。でもなんか、ビットコイン値上げ何してるから買いましょうみたいな、エロ動画見れるからインターネットつなごうみたいな。なるほど、なるほど。FC2 みたいな、そんな感じなわけ、当時は。当時はみんなね、エロ画像見たくてインターネットつないでたんだよ。そうなんですか。ほとんどそうだから。ウェブ 1.0 はエロ画像だよ。そうだよ。ウェブ 1.0 はエロ画像、ウェブ 2.0 は出会い系なの。みんなはエロ画像を見たってやってるんだけど、俺は技術をちゃんと理解して、こういう世の中が来るとっていうのを分かって、それをやりたいなと思ってる。それってロケットとか今やられてるのも、そんなような同じような感覚なんですか？で、はい、要は、この技術があります、ルームになってます、っていうの関係なしに、はい、これ面白いな、普及、うん、させたいな、誰も本質気づいてないな、で俺がやらなきゃさ、なるほど。だから逆にビットコインとかは、なんか Web 3.0 だとか NFT だとかナノバーとか言ってんの、飽きてる。やりたい人たちいっぱいいるじゃん、やらせとこうって。なるほど。一回やったから、やってそこそこ儲けたし、もういいよ。俺とか少人数しか気づいてないから、半分だけはみたいなことしかやってないんですよ、僕は。本当に憧れますから、それを見て、すげえなって起業したいなと思ったら、本当にそれは僕も少年ですよ。だから今、俺もなんか、原子炉とか核融合炉作りたい。マジか。これは核融合炉見に行って、もう完全今、核融合だから。5000億ぐらいあったら作れるんじゃないか。でもそうですよ。でもそれこそ座を使ったらできるんじゃないか。なるほどですね。核融合は実用化してないけど、原子炉は実用化してんじゃん。で、原子炉をなんか日本に作ろうとするとみんな反対するじゃん。はい。だから公海上に作ってやろうかなと思って。公海上？いや、公海って言って、領海が、領海、10海、3海、10海になるんだけど、はい、先は公海って言って、誰のものでもない。ここに、海底油田を掘るための掘削リグっていうのがある、はい、でこれの中古があって、はい、それを買ってきてその上に原子炉作ろうかな。すごいですね。海底ケーブルです。海底送電ケ
草ビールを作って、はい、あ作ってとか買ってきて置いてそこの上に原子炉を乗せてそこから配電ケーブルで送電する。それはダオで金やってたよ、はい、なるほどね。でもそれはどこの国でもないから別に火事のやつでもいいじゃん。面白いですね、めちゃめちゃ面白い。そしたらさ、そこもなんかさ、別にそこは火事になってもいいんだよ。燃料はもう下なんだ。なるほど。燃料をもう日本とかに供給して儲けられんじゃん。ビジョンすね。お金すごい、そこは上回るわけじゃん。好きなこと言ってんじゃん。石油掘削リーグだったら、多分何百人とか住めるから。そういう、与沢さんみたいな人とかが、そこに住民票じゃないけど、住んでる。誰のものでもないところで、だから安全が確保されないと。そう、国籍と同じで、戦績っていう。誰が守るのって話。なるほど。世界中行けるわけじゃん、でっかいのには。だから、どこの国日本の戦績だったら、日本が守る。戦績の方の国にみんなに対して。そういうことですね。リベリアとかパナマとか、税金がパナマとか、政府があるから。みんなそこの所有してた。日本人が所有してるんだけど、パナマ戦績とか、イベリア戦績とか。まあ、もう。で、あるわけじゃん。本当に欲しいんですよ。何の人も知らない。何の人も知らない。昔から。何の人も知らない。人生の人も知らない。パナマ戦績で、クッサクリーグを作って、日本の近海に浮かべて、後悔だから、誰も文句言えないじゃん。でも、ここに原子炉作って、で、原子炉も、原子力空母とかに使われてるような小型の軽水炉を使ってそこを何台か並べて発電する。はい、そうです。でね、小型の原子力は何がいいのか、いや、わかんない。福島第一原発はなんでメルトダウンしたのか。原子力ってずっとホットな状態で、冷却力を冷やさなきゃいけない。冷やすための電源が、外部電源が地震で喪失しちゃったから、自家発電をするのができてるから、ね、はい、そこは津波で浸水して、うん、止まっちゃって壊れちゃったから、うん、それでメルトダウンしてる。で、何が大事か、冷却が大事か。で、でっかい原子炉は、表面積が、原子炉が出すエネルギーに対して、小さいわけ。なるほど。だから、はい、ちっちゃい方が、エネルギーも少ないし、その代わり表面積がでかいわけだから、はい、要は相対的にね、二乗三乗の法則って言うんだけど、まあそれちょっと難しいかもしれないけど、簡単に言うと、ちっちゃい方が、その冷却する面が増えるから、相対的にね、冷却しやすい。なるほど、なるほど。ただ小型の原子炉は安全なんですよ。ああ、そういうことなんだ。それをいっぱい並べて、石油掘削リーグの上に。ビジョナリストですね。でも与沢さんから出たのは、言いたいことがないですか？いますね、いっぱい。与沢さんはなんか、例えば不安になったりは、さっきの、例えばサラリーマンとかも、そんな好きなことやって生きていればって言ってたじゃないですか。ご自身が不安になったりとかはそんなにないですか？なんか、それは最近分かったことなんだけど、はい、それは、はい、ないんだよ。でもそうでしょうねと思いました。それは何でか分かんない、はい、体が丈夫だから。なるほどですね。不安じゃないでしょ。そうなんですよ。病気がちの人って、不安になるんで。あ、分かんない。俺、偏頭痛とかもないし、はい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 、昔付き合った彼女とか、偏頭痛だから。あ、あすごいね、なんか。いや、偏頭痛だったり、すぐ体調壊すし、あ、そうか。俺もたまーに、もう本当にたまーに、はい、コロナのあれになったら、2年半ぐらい熱も出てねえんだけど、はい、すごいですね。いや、だってみんなマスクしてるんだよ。あ、そうかそうか、衛生的にマスクして、なんかすごい感染対策とかしてるし、その
そも人混みに行かないじゃん、はい、マジで、はい、1年に1回ぐらい面接行ってたの、はい、それがなくなったから、いい効果ですね、コロナ、よくないと思ういいね、死なないレベルだったら、たまにウイルスを感染してた方がいいと思うんだよ。ああ、そういう考えあるんですね。いや、そういう考えでしょ。だってそうしないと免疫、免疫、あんまり今やの子だとかがアレルギーになる子とかいるじゃないのか。はい。だからアレルギーとか一切ないから。ああ、そうですか。子供の頃田舎暮らしだったから、もうその辺虫がぐるぐるしてるような不衛生な環境で、うん、育ったからだと思うよ。うん、今の子は恵まれすぎてるんですね。綺麗すぎ。なるほどね。ちょっと。いや、だから人間って、じゃあウイルスとか細菌が、うん、この辺もウニウニしてるわけ。うん、でしょ、見えないから、わかんないけど、うん、それもウニウニしてるわけ。うん、ウニウニしてる。ウイルスいない限りはウニウニしてるから、うん、もうこいつらと一緒に仲良くしていくしかないわけですよ。俺は仲良くする派だから。すごい面白いよ。
ったな、テレビ。こっちの方が面白い。こういうのなら面白い。ということで、批判ばっかしても全然面白くない。ご視聴ありがとうございました。それでは、おやすみなさい。じゃあねー。切れない。